こんにちは、チョメです。今日はこの子の覚え方をちょっと動画で紹介しようと思います。すごく苦労したんですよね、ビムを覚えた。それとついでにタートナックレベル3の入賞方法もやっております。なんか同じ場所にね、出現するので、ちょっとまとめてやります。では動画の方をご覧ください。私はちょっとロードしますね。まだ入手してないセーブデータをちょっとロードして紹介していこうと思っております。この右下のフィローネ湿原っていうところの、現在ここのところにいますね。テクナツタウンですね。この場所からちょっと向かっていきます。セーブデータね、2つ作れるのはありがたいですよ。上はちょっとクリアして、下でなんか後からまあ入手した方法みたいな感じの動画が作れますからね。こんなメガドンみたいな感じで、こっちの方に行きますね。ここにね、なんか洞窟があるんですよ。この辺りですね。なんか入っていきます。で、こちら私答えは知ってますもん。ここね、ルピーはまあ取りますか。こんな感じで。これやったら、なんて言うんだろう。ちょっと止めることができますね、シンクで。で、こうやってルピーを拾うこともできる。これね、この後ちょっと外に出てから、中に入って、取り直そうと思ったら、もう結構ね、なんかこの開いた穴とかもね、修復されてなかったんですよね。だからちょっと取り直そうと思って。これね、左から2番目が当たりですね。こちらです。これも動き出すんですよ。後ろに階段があります。まあ、これ倒しても倒さなくてもいいですけど、倒す場合はこれ引っ張ります。逆向きます。まあ、逆から当ててもいいと思うんですけど、これね、後ろから切りつけたらすぐ倒せますんで。上上がっていきます。もちろん避けていけばいいです。ここにね、ビームがいますね。まあ、こちらはとりあえず適当にね、倒しましょうか。はい。こうやってなりますよね。この後ですよ。問題は。この、借り物できないじゃないですか。皆さんどうやったら入手できるのかって私いろいろ試したんですよ。するとやっと見つけましたね。こちらは、爆弾魚とか、皆さん持ってますかね？持ってると思います。ここまで来てたら。これ置いて、まあ、シンクさせて、まあ、動けないようにして、爆発させると見てください。覚えるっていうのが出てきました。これでね、ビームを覚えたですね。これちょっと取り直さないでこうやって覚えたっていうの出せないですからね。だから次からもう普通にコッパみじんにして、まあ、右下の宝箱も一応紹介しておきましょうか。で、おまけでやったのはこの先にもいるからですね。これは、もう入手済みだともう出てこないですからね、この後。ちょっと見栄えがあまり良くないと思って取り直しました。で、こんな感じになるんですよね。だからまあこっちも同じですよ。これはね、普通に、まあおまけですね。特にこの宝箱開けなくてもいいですけど。これはね、もうシンクさせて爆発させるまでもないです。これなんだろう、リンゴだったかな？なんか青リンゴみたいなのが手に入ってるような気がしますね。ビリンゴですね。先に行きます。わざわざこっち通らなくても多分、お化け使えばスイッチを押してすぐだと思うんですけどね。まあちょっとわかりやすいのこんな感じにやってますね。この辺はまあクローリーとか適当に出しとったら倒してくれるんじゃないかな。多分だけど。こんな感じですね。はい。まあ倒さなくても全然大丈夫です。あとこっちも特にね、開けなくてもいいんですけどね。開け取ったらね、まあ、通り道があるから。みたいな感じですね。で、階段上がって、先に進むと、います。ライネルで倒しますか。まあちょっとこの子を倒します。すると、このような感じですね。宝箱もあります。で、入手して、覚えることができますね。今回はこのタートナックレベル3とビムの入賞方法をやりました。ちょっと宝箱も後で開けてみますか。じゃあちょっとタートナック出してみるか。まだ敵とかいないから。まあ皆様もなんか入手して使ってみてください。まあビムもこのような感じでね、ありますね。じゃあ最後中身開けて終わりますか。これはね、スピンサポーターっていうのがありましたね。まあもう一度、確認しますけど、まあ、この洞窟の奥でした。ご視聴ありがとうございました。実況者はチョメでした。